彼の杖が私の支えです。信仰によって、ヤコブは死に際でヨセフの二人の息子を祝福し、杖の先に寄りかかって礼拝しました。ヘブル人への手紙第11章21節。シャローム、主イエス・キリストの愛する友人たちよ。上記のヘブライ人への手紙を読んだとき、私は年老いた父親ヤコブを想像しました。彼はかつては強健でしたが、今は年老いており、当時死にかけていた父ヤコブの物語を思い出します。信仰によってヤコブは杖の先に寄りかかって礼拝しました。ヘブル人への手紙11章21節。年を重ねるにつれ、神とその忠実さにもっと頼ることを学びます。私はますます、神が何年も私をその手で支え、勝利へと導いてくれたことに気づきます。イザヤ書10章41節。私が賢くなるまで、神は常に助言をもって私を導いてくださいます。その後、神が私を栄光へと引き上げてくださると信じています。詩編73編23、24節。それはすべて神の恵みによるもので、今私は神が喜んで私を神の道具として使ってくださっていると感じています。私は、バハテラ・ラジャワリヌ・サンタラ、バラヌスのクリスチャンス・ハルト氏に、バハテラ歌手の美しい年老いた家族、ケシアの賛美に同行していただき、次の賛美を捧げていただくようお願いしています。私の優しさのためではなく、私の流暢さのせいではなく、私の富のためではなく、私は神に選ばれ、神に呼ばれたのです。私のスキルのせいではなく、見た目がいいからではなく、私の優位性のためではなく、私は神に召され、神に用いられたのです。もし私がそうできるなら、それは彼のおかげです。もし私がすべて神から受け継いだものなら、すべては神の恵みによるものです。彼はそれを私たちに与えました。神が私たちに与えてくださったすべての贈り物は、私たちが神に用いられるとき。2025年2月6日木曜日、午前6時47分頃、WIB、この PP の熱心な視聴者である PW&DIP の TTK さんからプライベートメッセージを受け取りました。おはようございます、メトプリさん。キリストにおける聖人としての学びと実践について議論する今日の PP に感謝します。キリストにおいては、人間の本性が未熟さを見せる傾向があり、その自信は依然として目立ち、その利己心は依然として存在していることを私は認めなければなりません。まだ世俗的なことについてたくさん考えています。したがって、私たちは霊的に考え、キリストの性格を模倣し、実践するべきです。人生において霊的なバランスを保つためには、キリストの霊に従って世俗性を少しずつ変えていかなければなりません。私たちの焦点は常に、私たちの偉大な杖、主イエス・キリストにあります。スキーのストック、雪の中を歩くための小さなポール、ハイキング用のポールなどの装備については、確かに聞いたことがあるでしょう。その後、私はそれらの棒を使わなくなりました。私には常に、頼れる何かまたは誰かが必要です。シェイクスピアはよく言った。神は私の時代において、いつでも、どこでも、どんな状況でも最高の杖であり、イエスは私の最高の支えです。アーメン。今日のインスピレーションは、弱さから学ぶことで神の強さに頼ることを学ぶことです。Bukan karena kebaikanku, bukan karena fasilitasku, bukan karena kekayaanku, ku dipilih, ku dipanggilnya. Bukan karena kecakapanmu, bukan karena baik
Tuhan.